こんにちは、今回の映像は今まで、当たり前すぎてあえて語らなかったことです。アイデンティティとは何かという話です。まあ何でしょうね、21年度から、新大学入試が始まって、英語での採用枠が3割確保されることになるということを直前の映像でしたわけなんですけども、まあその こんなバカバカしいことがあってはならないだろうと、あるいはまあそんなわけないよなというふうに思いたいところではあるんですが、大学入試でその面接が問われる、面接があるからとか自分らしさが問われるから、じゃあ人格形成をちゃんとしようなんていうバカな人間はですね、そんなにいないとは思いたいんですけれども、ただ現状進学校に、いる学生、あるいはそこから大学に進学した人間をそれなりの数見ていると、結構な割合もうなんか幼稚園生並みの判断能力しかないとかいるんですよね。でまあずっとこういう状況を憂えて久しいんですけれども、ただまあ外形的に入試のところで、問われることになったっていうのはまあ何でしょう、いいことなのかなというようには思うところであります。でまあもちろんそこでも響くことであるんですけども、そもそもアイデンティティっていう言葉はまあ皆さんもしばしば聞くことは多いと思うんですけども、よくわからんなという方は、特に子供だとわからない子は多いんじゃないかなというふうに思うんですよね。まあ、わかるわからないというか、その言葉の持つ重み、あれ深さで、それは具体的に何を指し示しているかっていうのはわからない子はたくさんいると思うんです。でこの COC では、まあ科目指導の力は十分あるメンツがスタッフに揃っています。で、まあ受かるのは、大前提として、まあ、そんなもんやることやってれば受かりますから、問題なのはそれ以前の自分らしさ、アイデンティティだっていうことをずっと言ってるんですね。で人間的にまともな、僕から見てまともな人間以外はまあ加えないようにしています。でそれは、受講生も同様で、あこの子ちゃんとしてるな、人としてっていう子だけを見るようにしています。やはり責任持てませんからね。で、じゃあ本題に入りますと、まずその根本的なところからいきましょう。アイデンティティとはどういうことですかということなんですが、まあこれは自分、僕なりの言葉でちょっとお伝えしたいと思うんですけども、一人の人間として自立することという言い方はできると思います。まあすごく優しい言葉で今述べたんですけども、枝切りをする形でちょっと補足をしていくと、まずこの自立っていうのは自律的な判断ができるようになることという言い方はできると思うんですが、それはその自分がいてあくまで身近、あるいは自分とは関わりのない世界に生きる大勢の人たち その生活とか思いを前提とした上で判断することっていうことですね。だから傍若無人で自分の都合のいいように苦手 な判断を繰り返すっていうことっていうのは本当の意味での事実ではないっていうことですね。で、まずそれが一つ目で、二つ目は経済的自立は自立とは違うということです。ちょっとメモを見ながらお話ししてるんですけど、経済的自立っていうのは何なのかっていうと、要するに一人でその生活を組み立てていく上での収入を確保できている状態っていうことだと思うんですね。でまあ最近ではいわゆる景気が悪いという状況が続いてますから、景気って言わないんですけど、トレンドが悪すぎるので、まあ安倍政権になってようやく若干持ち直してきましたけれども、まあそれは別途他の映像でしようかなというふうに思ってるんですが、
資格や地位を得るということは、ただの経済的自立の手段です。手段に過ぎません。で、経済的自立っていうのは今言った通りで、自立とは およそかけ離れたものですね。その自立っていうものが概念としてあった時に、そのほんのごく一部でしかない。まあもちろんその必要不可欠な要素であるんですが、同義とは言えないようなものです。じゃあその一人の人間として自立することが、そのアイデンティティが意味することだとしたならば、じゃあそもそも、もう本当に根本的な話ですけど、人間とは何かっていう話があるわけですね。人間です。ヒューマンビーング、人間であることですね。まあ文字通りにとるならば、人の間に立つ存在という言い方はできますね。だからその生理的機構として、まあ一生命体としてただ存在してるだけだと、それは人間にならないんですよね。あくまで人の間に立てる存在であると。で、人の間に立つということは、何かを仲介したりとか、思いを伝えたりとか、そういうことができるっていうことですね。つまり相手が考えていることを、思っていることを正しく汲み取って理解して、また誰かに、別の誰かに伝えたり、行動を起こすということ。これが人間であるということだと思うんです。ということですから、当然相手を知るということが、アイデンティティを、その人間らしさを磨くということにつながっていくわけです。自分を知るということにつながるということですね。で、これは今3人みたいな状況を作りましたけれども、当然その量的な問題でもあります。より多くの人々の、しかもその一人一人が全然違う世界に住む人を理解する力があればあるほど、そしてその人たちに何かをできる、伝えることができる力があればあるほど、より人間らしいという言い方はできるでしょう。で、当然そのためには頭も使いますし、体も使うということですね。行動を起こす必要は往々にしてありますから。で、そういうプロセスを通じて、自分と他者、異質な他者って言い方を僕はよくしますけども、もう再化して、自分と相手は何が違うんだろう。で、どこに、それがまず、外形的に分かって、で、その上で、その相手のバックグラウンドをさらに理解して、初めて心の底から敬意を払えるようになるわけですね。で、その時に、やはり初めて相手を、その一人の人間として認めることができるようになるんじゃないかなというように思うわけです。で、ここで一つ、平田オリザーの議論をちょっと、挟みたいんですけども、平田オリザーっていう劇作がいますね。で、この人が、会話と対話っていうものは別物なんですよということを言及しています。これはどういうことかというと、会話っていうのはただの仲間内でのおしゃべりで、対話っていうのは今僕が言ったような異質な他者、自分とはバックグラウンドとか日頃考えていること、あるいはやって生活の生活していること、生活圏内が全然違う人間、それを異質な他者というわけなんですけども、対話とは異質な他者と向き合うことなんですよということを平田オリザは言及しています。当然、異質な他者っていうのはほぼ情報がありません。で、自身の想像を超える背景や生き方に関わる価値観が大幅に違うような存在ですから、例えばですね、学校単位で僕は比較することが多いんですけれども、自分はどこどこの学校にいて、中学受験の時の友達は違う学校にいるんだけども、よくたまに遊んだりするから、それは異質な他者とは言わないんですかっていう話をされるんですけども、まあほぼ言えないですね。で、なぜかというと、まあ多少学校のバックグラウンドが違うというものはあれども、
そもそも中学受験の時に同じ、生活を共有してたわけですよ。で、じゃあ進学した後で何か大幅に極端に違うかというと、まあ基本的には変わんないですよね。行った先の学校で、勉強すること、あるいは部活動で多少、違うことやるかもしれないですけども、大概のどこの学校も部活動でやることっていうのは概ね同じですよね。なのでこの中学受験時の友達っていうのは、まあ異質な他者とは言えないかなというところはありますね。